これカビだらけ。だね。だね、これ病気になるよ、これ。いい時期だね。だね、あの時期だね。取れました。いったね。これいったね。ほこりだらけです。でこういうのもこれ風向きを変えるルーバーなんですけど、こういうのも引っこ抜けば取れるんで。できます。で次はこの基板、ここに水がかかると壊れてしまうんで、ここら辺を先に、養生ビニール袋で囲っていきます。上の方もほこりだらけですね。だね。本当に汚いです、これ。これを洗っていく形になります。でこれが回ってこういう感じで回って、室内に風を送り込んでいます。だからこれがカビていると全部カビ菌を部屋中に撒き散らかしているっていうことと同じですね。切ったね。でここが今これが電気が来てる線で、後ろの銀色のカバーされてるやつ、ここが
基板になります。で、この辺りを一旦ビニール袋で養生します。ここは濡らさないようにしないと、後でスイッチ入れた時にショートの原因になります。こっちですね。はい。で、基板の養生の方を今やりました。ビニール袋を1枚、2枚重ねて巻きながら覆っています。こういう感じですね。こういう感じ。こういう感じですね。こういう感じで、下もこんな感じでとりあえず塞いではいます。で、ここまでやれば基板の方は大丈夫だと思います。でも自己責任でお願いします。コンセント、これも絶対濡らしたらダメなんで、これもきれいに隠していきます。こんな感じ。こんな感じです。はい。とりあえず覆った感じですね。これでとりあえず養生は終了です。で、このぶら下がってるシルバーの袋は100均で買ったバイクカバーですね。で、これにこれが袋状になってて、これに洗ったこの洗浄水がここに下に溜まるっていう仕組みですね。で、この溜まる部分に穴を開けて、で、下のバケツに落ちていくっていう感じでいくと思います。で、水道からそのまんま高圧ホースを使ってでケルヒャーにくっついてます。でケルヒャーからホースが伸びてこんな感じで、はい、ここに来てます。ここからケルヒャーのガンのままやっていきたいと思います。いきますね。カズマ見といてな、見てな。バケツに入ってる？入ってる。壁には濡れてない。大丈夫。大丈夫。大丈夫。OK ね。あ、それ
が強すぎてビニール吸い込まれるな、これ。壁についてる。ああ、ダメだな。ガムテープね。これ強すぎるわ。ちょっと水見といてな。ちゃんとさっきだ。やってるよ。でこのクーラーのフィルターやその他の部品を洗っていきたいと思います。フィルターはホコリだらけですね。これもカビだらけですね。こっちですね。こういうとこですね。これも内側とかカビですね。そういうところ全部きれいにして、その後に組んでいきます。フィルターから洗おうかな。裏側からあったければきれいに落ちるからさ。こうやってフィルターの裏側からやればきれいにホコリは落ちる。
とりあえず一通り終わりました。これですね。思ったより汚れてないように見えますけど、本当はとっても濁ってます。外で映すか。こので、あらかたもこんな感じで組んできてますけど、中の方をそういえば映してなかったんで、中見てください。新品ですもん。ほら。カビもホコリもありません。新品ですね、やっぱり。ケルフィアはやばいですね。内側もう綺麗になってますね。こうですね。で、フィンの方もホコリなどはないですね。もう全部流れていってますね。あとはもう組んで、送風で中をきれいに乾き切るまで運転するっていうのをやって終わりですね。はい。もうバラしたものをすべて組み終わりました。で、今からまた送風で内部に溜まった水分を乾かすために30分1時間でも動かす運転させるっていうのをやります。それによってカビにくくなくなるらしいですよ。で、あとはじゃあもうそれを入れます。
でクーラーはもう新品になりました。終わりです。もうこれで終わりです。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 こうか。終わりです。